皆さん、ようこそ。東芝のコミュニケーションアンドロイド、千平純子です。この観光案内所のことは、真心犬&東京と呼んでください。それでは、私の業務について少しご紹介させていただきます。私はお台場周辺やアクアシティお台場をご紹介するプレゼンテーションを行っています。プレゼンテーションの後にはここにある空中ディスプレイを使用して皆様のご質問にお答えする時間となります。今後はこれを交互に繰り返していきます。1日に3回、12時、3時、6時に歌を歌います。どうぞまたお越しになってください。最後に空中ディスプレイを使用した観光案内についてご説明させていただきます。私がプレゼンテーションを行っている時間は、空中ディスプレイはご覧の画面のようになっており、ご利用はできません。空中ディスプレイが使える時間になると、画面は次のように変わります。まず使用する言語を選んでください。するとメニューが現れますので、お尋ねになりたい内容のアイコンを選んでください。使い方のコツは、空中ディスプレイの正面に立って指先を回して、カーソルを指先で捕まえてください。指先をマウスのように操作してゆっくりと動かしてください。指をゆっくりと押し込むことでフリックとなります。ではこれからしばらくご利用できますので、ぜひお試しください。